今日は焼肉パーティーらしい。肉が用意されとる。匂いや。あれ、目新しい新品の焼肉のタレ。わしは前回の焼肉パーティーで大活躍したはずやろ。まだ瓶の半分くらい残っとるのに。なあ、思い出してくれ。わし、今、冷蔵庫の奥の焼きそばの後ろにおるで。わし、ここやで。ちょっとでもいいと思ったらチャンネル登録してもらえると泣いて喜ぶぽよ。